なんだろいや。じゃあ、まあ、射程として、うん、ここの、ここがいいっていう。え？横のここがいい。ああ、横。射程として。射程と、だから、まあ、射程っていうより、まあ、こう、ほんとなんか、マジ、信頼できるチームメイトって感じだから。何でも聞いてくれる。何でも聞いてくれるし、結構横とか何も言ってくれるし。アドバイスですね。何でも話せるっていう感じの、こうなんか、まあ頼りにしてるぐらいのレベル。後期も横も。で、悩み事とかも相談するし、相談するっていうか、なんか最近うまくいかないなって思ったら、こうやって話して。え、後期のアドバイスするんです。なんて言ってるんですか？俺は聞くばっかだから、そう。そうだねって。でもたまに言いますよね。いや全然超言ってくれる、うん、でもそうっすね。癒し後期は癒し。で、2人そういうタイプですよね、結構。そうで、まあ横とかも全然こう一緒にね、サッカーの話したりとか、サッカーの話もするし、私生活の話もして、そうで、後期とはあの海外サッカーの話とか。確かにマジで大谷見てんですか、サッカー。いや、めっちゃ見てる。意外と見てる。こうやって見てるサッカー。俺意外と見てんだよ。大谷翔平の話。いろんな話すんで。そういうもうな気兼ねなく何でも話す。俺も気使わないし、二人には。いいっすね。めっちゃいいっすね。関係性的に。まあでもお前もそうだけどね。結構何でも朝から話すよね。はい。俺も射程組っすね。これ、ね、結構そうだから、どっち入ってるのか、どう入ってるんですよ、これ入ってるんです、これはそれ、そう、入ってるのかなとか思ったけど。え、じゃあ、横君たちからしてのぐち君の良さ。良さ良さ難しいな、なんか単純に信頼してるから。ああ、それはあると。そう、なんかサッカーでもあんまり相談しにくいこととかでも、うん、武士くんなら相談できるし、何でも言える感じ。で、私生活の部分でなんか問題あった時に一緒に笑ったりとか、一緒に笑ったり、一緒に笑いだったり。いや、マジでそうだと思う、うん、言いづらいかもしれないですけど。マジ武士くん信頼してますよね、絶対このメンバー。いや、もちろんもちろん。てかチーム、てか今年のそのチームの編成とかさ、俺結構、まあ、なんか年上の方じゃん、はい。で、なんか自分で思ってる以上にこうみんなのことをこうなんつうの、すごいなんかその弟みたいな感じ、うん、に感じで接せられてるのと、でも逆に言ってたらあれだけど、めっちゃこう刺激ももらえる存在っていうか、はい、上がいなくなってますか、上の人たち。いや、そういうことじゃなくて、なんか自然とこうなんか横とか後期とか、はい、まあ、お前もそうだし、まあ、東次郎とか、はい、みんなそうなんだけど、若手のプレーから刺激もらえてるとかは、今年すごいいいなって自分で思ってます。マジでこれ、そう横とかポーに限らず、それはある。いや、変わりました、去年と。なんか自分のキャラクターとか、それは変わってないですか？あんま変えてるつもりないけど、なんかほら、相対的に見たら変わってる感じだった。え、先輩がいなくなったと思う。一番怖かった、最初。そう、練習。マジで、俺は最初怖かった。練習参加の時はもう。練習怖かったよ。え、じゃあ1年の時そんな喋ってないですか？最初半年間ぐらいで。そんなだね。後期だって。俺も。後期が怪我したと思って。そう。会うたびに、君、名前は？もうええねえと思って。やりそう、そのいじり。めっちゃやりそう。じゃあ、最初は。ブシ君、あいつの瞳ですもん、多分。いやいや、そんな、まあ、最初こう、結構観察するじゃないですか。うん、俺も最初観察されてて、で、結構長かったですよ、見極めして。いや、めっちゃ早かったと思うんですよ。キャンプやろ？そうっす。キャンプにちょっと前ぐらいから。そう。で、ジョグして、なんか、グラウンドでジョグ誘われて、で、ジョグして、君面白いね。面白いね。味なくない？味なくなって、全然話しかけなかった。いや、話しかけなくねえだろ。話しますよ。ブチ君の家行ったの覚えてます？え、このメンバーで。いや、ケンさんいたんですよ、その家。なんか4人かなんか。あー、来たかも。よくも来たよね。そうだよね。それはちょっと
後期うち来た時ないよね。あるあるか。あります。君名前誰？あります。マジである。引っ越しも手伝って。引っ越しも手伝って。そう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 。そうだ。あ、ケンタ君がなかった。ケンタ君もでかかったね。ケンタ君もあったね。3人で。はい、元々いた人。そう、そう、そう。そう。だ、そういう、共通点で言ったらそういうのかも。仲いい。仲いい。プラス、プラス。あ、プラス誰かみたいな。上が欲しい。そうそうそう。なるほど。なんだかんだ、なっかんだ。だ今日はっきりさせておきたいのは、射程ではない。射程ではないっていう。で射程じゃないと何なんだろう。いや、マジで。まあ、信頼してるチームメイトみたいな。いや、友達。友達。いや、友達。チームメイトじゃなくて友達。友達。あ、それ、それですね。うん。そうですね。まあ、チームメイトだし、いい友達。お前もマジでしたね、お前ね。お前はそういうの、俺も全然ないね。全然射程のものと同じだ。すげえみたいな引き出すよ、今。そうだね。で3人でどっか行くみたいなないってことですよね。あんまって、まあ、ないね。全然ない。早いもんな、うん。キャンプとか、行ってますチームの人とか。行ってないですよ、今年とか。今年俺もまだ行ってない。開催してくださいよ。いや、キャンプ行きたいんだけど、秋とか、秋ぐらいに行こうねって言ってるよね。そうそう。そうそう。今暑いからさ。まあ確かに。それ俺見ていいですか。来る。別にいいです。いいです。頼む。頼むよ。頼むよ。いいけど。打ち切り覚悟でござんす。ちょっとさ、サッカーの話。サッカーの話したいんじゃない。そうですね。聞きたい。ヨゴ、ヨゴ君あります？なんか。大学で卒業して1年間フリーターしてで、無所属から無事で入ったっていう。ので結構なんかありがたかったなっていう思いと、まああと2年間ぐらい試合全然出れなかったっていうのがあるんで、まあ、今試合出してもらってこのチームで J2 上がりたいなっていうか、このチームでなんかこう羽ばたいていきたいなっていうのはあるんで、すごい恩を感じてます、はい、っていう。あと爆発してる要因は今何ゴールのアシストですか。まあ、ゴール4アシスト。その要因。その要因。わかります自分で。いやー、まあでも、1年間半ぐらいは、まあなんかめちゃくちゃしんどかったけど、メンタル的に出れてない時期。でもなんか、めちゃくちゃしんどかったけど、それがなんだかんだで今生きてるのかなっていう。そんな感じがするわ。感じ実ってきてる、うん、でもあの時期もやっぱブシ君がとか、うん、村瀬さんがとかこう近くにいてくれた選手がいたんで、それにすごい助けられて、まあ、出れないからいいやってならずに結構ポジティブに練習できてたっていうのが大きいかなと思ってるんですけど、いやマジそうだと思う。こうなんか今花嫌いって開いてきたみたいな感じだと思う。やってたことが実って弟っすね。いや弟っすね。先輩の話聞くって大事ですよ、絶対。俺めっちゃ最近思うんですけど。いや、めっちゃ大事だ。大事ですよね。いや、俺それ超大事だ。うん、なんか射程してて得。それでそれかも、いろんな人の本音が聞けるっていうか、か知らんところも聞けるし。いやでもマジで後期とかそういうさ、なんかあるよね。なんか拾ってると思うよ、そういうなんか大事っすよね、マジで。ちょっとしたところとかをめっちゃ大事だね。後期もこっから来るだろうし、今年後期な後半戦な。後期の思いはどんなんすか、藤枝もいいし。いや俺も最初の2年間来て怪我して、で、再契約してもらってるから、うん、このチームにほんまに恩があるっていうか、うん、そんな感じだね。シャープ、シャープですね。いや、いいですね、そんな感じでいい。いや、なんか、本当にいい人にいっぱい出会って、ね、そう。しかも、まあ、みんな仲いいって言ったらだけど、仲いい人多いし。なんか、上の人たちから今まで結構学んできたことが、結構若返って、今年若返って、うん、それをなんか実際に、教わったことが実際グラウンドでできるようになったっていう感じが、今年だけじゃない感じあるよな。その得しかないですね、マジで。先輩と
損してるよ。ほんま損してると思う。いやでも今結構あれですよね、若手だからその先輩とかとあんまじゃないですか。まあね、俺らもなんかそんな誘わないし、ね、それはあるし、ね、うん、なんかみんなこう割とフラットで、うん、なんか、うん、俺らもなんか変に媚びようとする感じもない。別にこっちは媚びてるわけじゃない。ガツガツいかないんですか、あんまり。ああ、そうだね。なんか、でもそれって絶対持っといた方がいいなっていうのもあるんですよ、なんか。まあ、でいろんな話やっぱ聞けるし、まあまあまあ、結局、何でもいいと思うけど。そうです。だって、そんな人生の先輩でもあるし、プロってこう、長いキャリアやってる、絶対思うことあるじゃないですか。でそんな自分から、先輩から言わないじゃないですか。で、やっぱ聞けば、絶対言ってくれるから、か絶対それマジなんか大事だなっていうのは、最近めっちゃ思ってる。それはあるね。はい。なんか自分持つのも大事だけど、そのプラスアルファ、なんで俺は語ってるんですか。でも味方作るのはめっちゃ大事だと思う。まあそうっすね。なんか後ろ立てっていうか、はい、俺はヤザさんとヤザさんと後ろ立て後ろ立てになってくれてたから強かったんで、確かにすげえ強い。もう俺もだけでは、そういうのはめっちゃでかいと思う。プレイしやすくなる。確かにそうですね。俺もブチ君にめっちゃ話しかけられてもらって、ブチ君にも言われたのが、なんかそのキャラ知ってもらえるから、結局それめっちゃキャンプ馴染んだ時に、なんかめっちゃやりやすくなったのは、うん、あるんだ。めっちゃあるっす。いい感じしま終わり。まあ後半戦頑張ってみんなでね。そうですね、本当にこのメンバーだけじゃなくてみんなでこう高め合ってやっていければいいんだ。昇格したいっすね、マジで。いやマジでマジでマジでしたいっすね。こんなねチャンスもないし、最初ここまで来ると思ってました、この順位。いや来たいと思うっすよ、もちろん、はい、想像はできなかったけど、来たいっていうのはもう現実にあるっすもんね、今。もうマジで来てるからな。頑張りましょう。頑張りましょう。頑張りましょう。結構、ポジションも似てますもんね、このメンバー、結構、前線で。結構、キャラクター全然違う。ガツガツライバルって感じじゃないけど、まあ、ポジション結構似てるじゃないですか。まあ、切磋琢磨して頑張りましょう。頑張りましょう。ということで、中野の部屋、はい、第3回、岩渕舘組、ここにて終了いたします。ありがとうございました。嬉しい回。